寝台特急サンライズ瀬戸号およびサンライズ出雲号をご利用くださいましてありがとうございます。この列車は寝台特急サンライズ瀬戸号高松行き、サンライズ出雲号出雲市行きです。止まります駅は熱海、沼津、富士、静岡、浜松、姫路、岡山です。岡山で切り離しを行います。サンライズ瀬戸号は岡山を出ますと小島、坂出、終点高松に停まります。サンライズ出雲号は岡山を出ますと倉敷、備中高橋、新見、米子、安来、松江、新地、終点出雲市に停まります。
ご案内いたします。この電車は深夜帯を走ります。これから先の放送によるご案内はお休みの妨げとなりますので、緊急時を除きまして一時中断させていただきます。次の放送は翌朝岡山到着前からご案内いたします。ここで何点かお願いがございます。お休みの騒着になるような大きな声でのお話はご遠慮ください。特にラウンジ内でのお話にはご配慮をお願いいたします。重ねまして携帯電話は必ず音の出ない状態にしていただきますようお願いいたします。夜行列車では盗難の恐れがございます。貴重品やお手まり品の保管には十分ご注意ください。また防犯のためお部屋から出られる際は必ず鍵をおかけください。車掌室は5号車と14号車です。車内巡回中以外は車掌室におりますので、ご用の際には車掌室までお越しください。5号車、12号車ののびのびの席をご利用のお客様へご案内いたします。これより通路側の照明が少し暗くなりますのでご了承ください。次の放送は岡山到着前からご案内いたします。それではごゆっくりお過ごしください。
ご乗車ありがとうございました。まもなく岡山です。お降りの際は岡山ではサンライズ瀬戸号とサンライズ出雲号の切り離し作業を行います。お乗り間違いのないようご注意ください。サンライズ瀬戸号およびサンライズ出雲号をご利用くださいましてありがとうございました。またのご利用をお待ちしております。For using the Sunrise Seto and Sunrise Izumo today. We look forward to serving you again. After leaving Kojima, we will be stopping at Sakaide.
ご乗車ありがとうございました。まもなく小島です。小島の次は坂出に停まります。寝台特急サンライズ瀬戸号高松駅です。まもなく発車いたします。閉まるドアにご注意ください。皆様おはようございます。先ほどの小島駅で最後の乗務員交代をいたしました。小島から JR 四国の乗務員がご案内いたします。運転士 JR 四国福森車掌は小野です。終点高松までご案内いたします。次は瀬戸大橋を渡りまして坂出に停まります。
ご乗車ありがとうございます。まもなく坂出に着きます。降り口は右側2番乗り場の到着です。坂出駅からお乗り換えのご案内いたします。坂出から先、八十葉、鴨川、讃岐府中の順に各駅に停まります。普通列車の高松駅は7時13分、ホーム変わりまして1番乗り場から発車いたします。宇多津丸亀多度津方面、普通列車の多度津駅7時15分、この列車が着きました乗り場の隣3番乗り場から発車いたします。徳間高瀬方面、普通列車の観音寺駅7時26分、この列車が着きました乗り場2番乗り場から発車いたします。土山線淡池田5面高知方面、特急四万十3号高知行きは7時37分、お隣3番乗り場から発車いたします。土山線各駅に停まります。金東寺善通寺方面、普通列車の琴平駅7時47分、3番乗り場から発車いたします。予算線特急石鎚1号松山駅7時51分、3番乗り場からの発車です。車内にお忘れ物、落とし物なさいませんでしょうか。今一度お手回り品よくお確かめの上お降りください。また坂出駅ご乗車ありがとうございました。まもなく終点高松です。お降りの際は車内にお忘れ物のないようお手回り品にご注意ください。サンライズ瀬戸号をご利用くださいましてありがとうございました。 Attention please. We will soon be arriving at the Takamatsu terminal. Please be careful not to leave anything behind. Thank you very much for using the Sunrise Seto today. We look forward to serving you again. ご乗車ありがとうございました。まもなく終点高松です。降り口左側6番乗り場の到着です。終点高松駅からお乗り換えのご案内いたします。高速線各駅に停まります。普通列車のオレンジターン駅は7時51分、1番乗り場から発車いたします。続きまして特急列車うずしお5号徳島駅8時24分、3番乗り場からの発車です。車内にお忘れ物、落とし物なさいませんようお手回り品よくお確かめの上お降りください。またこの列車高松駅到着後、車内点検のため一旦皆様の部屋の鍵を解除させていただきます。皆様のご理解ご協力をお願いいたします。